こら！あ、なに？あんた何してんの？いや、今トイレちょっと寝てた。ダメでしょ。なんで？いいじゃん、トイレ寝るぐらい。ダメでしょ、降りてきなさい。あ、なんだよ、拭いてないけど大丈夫かな。汚いわよ。あんたこんなところで焚き火して危ないでしょ。まあいいんじゃない？焚き焚き火、おいー、つけてやる、えいー、えいー。ダメ、ダメでしょ。あんた、最近またテスト見たわよ。え？3点しか取れてなかったじゃないの。ちげえ、バカか、2点のボケ。同じだわ。じゃちょっとあんたね、たったの3点しか点数取れてなかったから、お使い頼もうかな。ちょっとなんで、なんで3点しか取れてなかったらお使いに行かんといけんの。もう無理、ほら、ね、め眠いから。おやすみー。もう無理。ダメでしょ、寝ちゃう。なんで、なんでだ。ごめんなさい。行きます、行きます。何買ってくればいいんですか。じゃあ今日はね、そうだな、じゃあ4月だから椅子買ってきてもらおうかな。椅子、初めての使い、椅子。椅子、いや、なんか普通そういう食べ物とかじゃないの、そういうのって。違うわよ、食べ物とかして椅子買ってくんの。椅子だよ。いやでもさ、ちょっと無理、今日なんか体調悪いし無理。なんで、あんたトイレしてたでしょ。トイレする暇あったら買い物でも行ってください。うわ、あ、クソババアが聞こえてるわよ。今回お使いに行く子は赤坂の箱2歳たぬき商店に行き、椅子を買うように頼まれました。いやマジで、なんでお使い行かないといけない、めんどくせえ。てかお使いの場所どこかもわかんないんだけど、まあいいや。こっちかな多分。あ、なに、え、なんかおじちゃんがいる。え、おじちゃんだあれ。なに、なんか見えちゃってる。なに、変なおじさんにビビって家に帰ってしまいました。いやもうお使いやってられん。あ、やべ、いや、親が寝てる、バレないようにどっかに隠れなきゃ、起きたら怒られる。はっ、やばい、やばい。おい、なに、何、おっかお前何してんだよ。いや、だって今ね、お使い行こうとしたら知らないおっちゃんがいきなりでっけえ魚を見せつけてきたのよ。そんなわけないでしょ。いや、本当だって、本当だって。早く行ってこないと、マヨネーズのマシュマロよ。マヨネーズ、いや、大好物だからいいや。ああ、よいしょ。早くじゃないと、サラダ油飲ませるわよ。やだ。いや、とは言っても、どこがさ、お店なんかわかんないんだけど、こっちかな、右らへん。おっと、方向間違えてしまった。方向音痴な赤坂くん。さて、彼はどこに行くのでしょうか。お金の木がある、うわーい、うわーい、うわーい。やった、お金、うおー、3000ベルも、いやー、ちょっと、こら、あんた今お金の木揺すったでしょ。なんで。ダメでしょ。いいんじゃないの、返しなさい。まあそういうことならも返すしかないね。100ベルしかないでしょ、ちゃんと返しなさい。はい、はい、ちゃんと返しましたよ。なんなんだあいつ。あ、これ何、何これ、これな、ジャングルジム。お使いを忘れて遊び始めてしまいました。うぇー、面白い、うぇー、楽しい、めっちゃ。こら、な、なに、遊んじゃダメでしょ。寄り道しないでさっさと行きなさい。だってこれ遊ぶものでしょ、これって。違うわよ。わはは、何座ってるんですか。こら、さっさと行ってきなさい。 お前が座ったなら俺も座っていいだろ、おい、ババアが、ほら、おい、うぃー、ちょっと、ごめんね、手出して。あぁ、あはは、何すんの、ババ。反省しなさい。ごめんなさい。どこが店なん、ここかな、違う。あ、なんか自販機ある。ちょっと内緒で買っちゃう。ちょっと喉乾いてたしな。よいしょっと。親の金買って使った。ほら、あんたなんか今飲み物買ったでしょ。うん。は、え、舐めとんのか。いや、ちょっと、おかんよに買おうとしてただけだ。おい。ああ。あ、そう。あ、気が利く子じゃないの。でしょ、ついでに自分のも向かっちゃったんだけどね。は、早く行ってくる。どこが、どこが店なのかわかんないのよ。だったらそこの子に聞いたらいいじゃないの。あ、そのなんか、なんかに聞けばいいじゃないの。あ、なんかさんに聞けばいいの。なんかさんに。おい、なんか、お店はどこにあるの。知らないわよ。役に立たないな、こいつ。ねえ、お母さん無理だって、なんでわかんないよ。しょうがないわね。じゃああんたにこのマップをあげるよ。ほら。マップ、すごい、マップがなんか出てる。お、これだ、お店。
あった地図をゲットした赤坂くん。これでお店の位置が分かったかな？オッケー、ありがとうか。多分ここかな、お店らしくないけど、ここ。おっと、方向間違えてしまった。方向音痴な赤坂くん。お邪魔しまーす。ん？ここお店？うわー、迷子なー、わかんないもんとかがお店か。うわー、迷子になっちゃった。じゃあそうだ、この風太って人に聞こう。先生、お店ってどこにあるんすか？あそこにあるよ。え？それどこですか？詳しい場所教えてもらっていいですか？あそこにあるよ。それ以外言えないんですか？あそこにいるよ。何が？あそこにいるよ。いや、ここかな？なんかここがお店臭いんだよな、なんか。めっちゃ。ワンちゃん、ここになんか、ここがお店かもしんない。ちょっと行ってみよう。うわ、何ここ。綺麗だけどお店らしくないな。こんな場所に椅子が売ってるとは思えない。え？え？誰？え？誰？ああ怒ってる。ちょっと待って、助けて。バカ、ママ助けて。何やるじゃん。ちょ、助けて、お願い、助けて。落ちてこない。何あの人？人？いや、幽霊？もう、ママ、もうやってられないわ。ちょっと家まで逃げよう。助けて、おか。出てきてる？あ、ついてきてない。ちょ、もう一回入るか。たぶん気のせいだよな。ちょ、お邪魔。ああ、やめて！誰あなた。待って、あの人誰？ちょ、ここまでついてくる。ああ、なんだあの人。ちょっと待って、お使いに来たのに、よくわかんない場所に来ちゃってる。何あの人。誰ですか、あなた。誰助けて。お店がどこにあるのかわかんないし、幽霊に襲われるし、ああ、行き止まり。あっ、え優しい。なんだあいつ。いやー、もう本当に怖かった。一緒入んねえもうこんな場所。あ、こっちにも見ちゃうんじゃん。えっ、あっ、たぬき、なんて書いてんのこれ。まさかの商店が読めない赤坂くん2歳。うん、読めない。だけどちょっと入ってみ。たぬき商店。なんか、天から声が聞こえてきた。たぬきしょんべん入るしかねえ。ここ臭いな。たぬきしょんべん。お邪魔しまーす。あ、いらっしゃいませ、いませ。お、なんかいろいろ売ってる。なにこの巨大ぬいぐるみ。腰、これ買おうかな。椅子ではなく巨大ぬいぐるみを買おうとする赤坂くん。バレたら怒られるぞ。よし、これ買おう。よし。やべ、親からもらった3万円で8500ベルのクマちゃん人形買っちゃったよ。怒られる。隠れないと。もしかしたら来るかもしんない。あ、いた。やばい。こら、あ、あれ、なんか、他のもの買ってる気がしたけど。ちょっとあんた、あ、ここに小さくて、かわいい、うちの息子。やばい。赤坂来なかった。やばい。あ、来てないの。あいつどこ行きやがった。くそがあ、ちょっと椅子なかった。これ椅子、あ、これ椅子っぽいな。なんか座れそうだし。クソちゃん少年5番。あ、5番。椅子にも好きなように多分この5番。これでいいや。これ椅子でいいや。よし。これでお母ちゃん間違いなく喜ぶだろうな。いや、ありがとうございました。ほら。あげろ、すまぶー。あ、びっくりした。何を。あ、買ってきたよ、約束通り。あ、買ってきたのは？約束通り、ちょっと置くね。あら、いいじゃない、これ。いいでしょ、姉ちゃんと。座り心地、これ、イゴじゃないか。俺、イゴ。いや、でも、椅子が売ってなかったんだもん。お尻痛くなる、これ、座ったら。赤坂、あんた、いらないもんばっか買ってきて。なんで？これしかなかったんだもん。まあ、でも、椅子、トイレあるから、いらないんだよね。なんだ、お前。ちょっと待って。一回来てもらっていい？はいはい。お店がちけえ。なんかどっか行った。びっくりした。もう僕死ぬのかと思ったわ。死ぬのかと思ったけど、あ来るな。ごら、あ、待って、ごら、ごら、あんた何してんの。なに、あんた何してんの。いや、今普通にパソコンいじってた。今外から出てきたでしょ。そうっすね。あんたちゃんと手洗いうがい足洗いしたでも。え？
手洗い、なんちゃら、え？手洗いうがい、足洗いしたの。ああ、してない。早くしなさい。もう手とか、一週間ぐらい洗ってないからな。同じだわ。同じだ。何がだよ。